とすごい雨になりました。やばい、雷鳴ってるし。完全に埋まっちゃいました。自力脱出不可能になってしまいました。キャンプサイト、ここです。いいじゃん、いいじゃん。
りました。ちょっとね汗びっしょりかいちゃったんで、これからちょっとお風呂に入って一杯やりたいと思います。それでは、はい、どうも皆さんこんにちは。たけじいチャンネルたけです。今お風呂に入ってきましてね、時間の方が14時51分、3時になるところですね。とりあえずね、飲まなきゃ始まらないんで、本日の1本目、ここで飲みたかったんだ、スプリングバレー。本日1本目行ってみたいと思います。いただきます。風呂上がりの一杯。うまい。ほとんど一気飲み状態ですけどね。本日2本目、キリン一番搾り入れます。本日3本目いきたいと思います。いただきます。これうまいね。夏の香り、爽やか。夏の香りがする。本日、4本目いきたいと思います。エビスビールいってみたいと思います。いただきます。57歳のおっさんが酒を飲んでキャンプして焚き火して料理して飯食って人生も半分以上終わったことだし、残り少ないこの人生を本日6本目いきたいと思います。黄金ブラック。ちょっと微妙かな。ホッピーみたい。生で食べられるっていうトウモロコシ、生で食べてみたいと思います。そのまま食べれるトウモロコシ。
いただいちゃいたいと思います。いただきます。あ、美味しい。甘い。うわ、すごい甘い。美味しい。トイレに行っただけで今雨が降ってきました。超強めの雨。マジか。マジか。これびしょ濡れになるほどのすげえ雨なんだけど、ちょっとトイレに行ってるだけだったのに。まあいいか。はい、竹じいちゃんのおかげです。今トイレ行ってきたら大雨が降ってきましたね。これやばい。伊豆の再来っていうぐらいの超大雨で、もうすでにね、これテントの間から雨がもう滴り落ちてきてて、本当にね、2022年になってね、キャンプ全部雨。俺雨男じゃないんだけどな。ちょっとサクッと作ってサクッと寝ちゃいたいと思います。では。晩飯にソース焼きそば作ってみた。いただきます。チキンソース焼きそば。うまい。照明を落として寝ます。おやすみなさい。おはようございます。竹じチャンネルだけです。2日目の朝を迎えまして、時間がですね6時半。天井が今水たまりになってて、ここのところに水が。
ナとキュウリとトマトとコーンのホットサンド。チャンネルかけです。ただいま時刻が14時31分、2時半になるところですね。買い物なんかをしてきて風呂入ってきました。スーパー行ってビールもたっぷり買ってきたんで、今日はねこんな感じで氷詰めにしてあります。そして一番飲みたかったこのインドの青鬼、私の大好物になってしまいました。本日1本目行ってみたいと思います。インドの青鬼いただきます。うまい。冷えてる。突然の
すごい雨になりました。うわー、もう滝のような雨とはこのことですね。ちょっとやばい感じですな、これは。なんだ、くつろげるどころじゃないよ、これ。タイミングはバッチリというか、お風呂から入ってくるタイミングが完璧ですね。本日2本目行きたいと思います。スプリングバレー、これも最近気に入ってるやつですね。いただきます。うまい。生餃子です。いただきます。うまい。生餃子うまい。本日3本目いきたいと思います。水曜日の猫、これもね最近気に入ってるビールです。いただきます。このビール開けると同時にめっちゃくちゃもうすっごい雨になってきます。うわー、もっとやばいんじゃねえのっていう感じのまた雨で、テントの軒先からね滝のように水が落ちてます。最近ちょっとねこういうね知恵を使えるようになりました。センターにポール立てることによってここが頂点になるんで、ここから水がこうやって横に落ちて後ろに落ちてくれるから、タープの方も斜め前に落ちるようにしてるから、向こうから雨が落ちるようにしてるんで、とりあえずここの真ん中辺の空間は生きてる空間なんですけど、あとはもうやばいっす。わかんない。うまかった。ごちそうさまです。山梨県といえば吉田うどん、12分茹でてちょっとね水で締めてきました。ざるうどん系でいってみたいと思います。ネギを丸々1本いただきます。食べてみたいと思います。いただきます。うまい。豚肉をちょっとね湯がいてみます。ただでさえ美味しい吉田うどん、カレーテイストにしてみました。いただきます。麺がシャキシャキ、うまい。やばい、雷だ。
炎だけだとこんなに暗いんです。でこれにライトをつけると、とりあえずはここまで明るくなります。そして今ね、火が消えそうなのでちょっと扇風機でいたずら。酸素の量がね、全然供給量が違うということで、まあ早くにねお風呂入ってきて正解でしたよ。夕方とかに行っちゃったらね、こんな中お風呂入っても大変なことになっちゃうからね。今夜のですね7時なんですけど、明日の5時、ちょっと早起きしてすぐ撤収しちゃいたいと思います。なので皆様にはこれでさようならかな。おやすみなさい。はい、おはようございます。竹地チャンネル竹です。今時刻が5時24分ですね。5時に起きてやろうと思ったんですけど寝坊しちゃいました。で急いで撤収したいと思います。やってしまいました。荷物の積み込みをやろうと思ってちょっとね駐車場から出してサイトの横まで登ってきたら、なんと切り返そうと思ったら車がスタッグしてしまいまして、完全に埋まっちゃいました。木にぶつかる寸前のところまでねスリップして、事故にはなってないんですけれども、今 JAF を呼んでます。自力脱出不可能になってしまいました。 JAF の人に来ていただきました。
休む人が帰ってきました。なんとか脱出できました。さて、台風来る前に撤収です。未来風がそっと濡れた方を拭えば辛い過去もきっと吹き飛ばしていく I just keep dreaming, dreaming, dreaming tired 話を聞かせて鈍い呼吸が覚めた目泣いた後みたいだ君と僕はこの色とりどりな魔法みたいさまるで世界がひっくり返った手を鳴らし向かうレトロのようなこれから世界のここから短い命出し尽くし明日へなりたい自分なれのライフ構造いつもいちゃ夢は夢のまま信じ心は疑わないでちょっとぴょん